おはようございます。たかしです。本日は2月7日水曜日、ただいま9時22分。それではポンド円、ドル円の相場分析をやっていきましょう。最初にお知らせです。ノートのメンバーシップ会員を募集中です。内容はポストプライムのプライム会員とほぼ同じですが、ポストプライムのプライム会員、そしてノートのメンバーシップそれぞれに良さがありますので、使い勝手のいい方でご利用ください。詳細は動画の最後をご視聴ください。では前半はポンド円、後半はドル円をやっていきます。まずはポンド円の冷やしからですね。現在はこの黄色丸の高値、2023年11月の高値でのダブルトップでの下落になるのか、それともここ今 GMMA に接触してきてますので、この冷やしの GMMA に接触後の上昇になるのかというところですね。直近の動きを見てますと、先週の木曜日に一度 GMMA に深く突き刺さって、そこから長い下髭陽線になってきております。そして木金と上昇したんですが、月曜日にはその金曜日の上昇を打ち消す、そういう大きな陰線が出てきたんですね。で、昨日火曜日はほとんど動いていないんですね。かなり分かりにくい相場だというのが分かりますので、月曜日の下げに対して火曜日は一旦下げ止まった形。そうすると本日は上昇方向に向かいやすいのかなというところも考えられるんですが、インジケーター弱いですので、もしかするとこのまま下落していった場合は、この木曜日の安値を目指してもう一度下落していく可能性がありますので、185.5 付近ですね。そのあたりぐらいまで下落していく可能性は考えつつ、でも昨日の動きを見ていると、本日は反発上昇するのかなと、そういう感じにも見えてきますので、まずは昨日の高値、安値をどちらに抜けるのかっていうところを見ておくのが良さそうですね。では4時間足です。4時間足、ストキャスティクス昨日は安値圏からゴールデンクロスはしてきてたんですが、かなり弱かったですね。再び今、デッドクロスしそうな、そんな雰囲気になってきてます。昨日の動きはここですね。ほとんど動いていないのが分かります。かなり分かりにくい動きなんですね。ただ、昨日の動きで分かることは、GMMA の青帯で、昨日はレジスタンスされて下落してきているということです。一旦上昇したんですが、4時間足の GMMA で上値を抑えられている。ということは、現在は、日足の GMMA がこの辺りを通ってますので、日足の GMMA、そして4時間足の GMMA で挟まれているところにありますので、それをどちらに抜けるかですね。4時間足の GMMA を上抜けしてくると、そこから上昇する可能性が高くなってきます。ただ、日足の GMMA を下抜けると、そこから大きく下落していく。日足のダブルトップを完成する、そういう動きになってくる可能性が高くなりますので、その辺注目ですね。ただ、直近では昨日の高値安値っていうところを意識しておきたいので、現在はオレンジの水平線、これ過去の高値ですね。ここが意識されてます。186.1 付近ですね。そのあたりが意識されて、なおかつ上昇すれば GMMA の青帯が意識されてますので、まずは昨日の高値安値を意識しておいて、それをどちらに抜けるのかを見ておきたいです。基本的には GMMA の青帯は下向きですので、売り圧力が入りやすい、そういう試合ではありますが、ストキャスティクスは安値圏ですので、反発しやすいところでもあるので、決めつけてトレードするんではなくって、分かりやすいラインを抜ければ次のラインまで、みたいな考え方をしておくといいと思います。では1時間足です。昨日のこの動きっていうのがここですよね。ちょうどこの緑のボックスを描いてますが、このあたりが意識されてます。昨日はそこを一旦上抜けたんですが、結果的に4時間足の GMMA で上値を抑えられて下落した形になります。1時間足の GMMA は若干上抜けてるんですが、今4時間足の GMMA が意識されてますので、本日もそこを意識しておくのがいいのかなと。上昇してくれば4時間足の GMMA に接触する付近ではまた下落しやすくなる。そしてこの昨日の安値を下抜ければ、このあたりですね、185.2 付近まで下落する可能性が高くなってきてますので、その辺の動き、下抜けた方がトレードはやりやすそうですね。上抜けた場合は今基本的に4時間足の GMMA 下向き、1時間足も下向きですので、ここからトレンド転換に入っていくと考えますので、ちょっと上値は重くなりそう。日足のインジケーターを見ていても上値は重そうですので、基本的には戻り売りがやりやすそうです。では次はドル円を見ていきましょう。ここまでの動きは大きく GMMA の青帯を上抜けて、そこに押しをつけて、さらに先週の金曜日で強い陽線が出てきたのが現状ですね。そこから今調整をしているところですね。ここでのダブルトップでの下落っていうことも考えられますが、基本的には GMMA の青帯が上向きですので、下がったところは買われやすい。ただし今直近最高値付近ですので、ここで上昇しきれないのであれば、ここからダラダラと下げていく。再び GMMA 付近まで下げていくかもしれません。
せんので、その辺の動きには注意です。ストキャスティクスは現在デッドクロスしそうなところにあります。では4時間足です。4時間足 GMMA 過去はずっと上昇で、ここ直近は少し横ばいになって下向きかけたんですが、それを金曜日に上抜けてきました。そして現在は GMMA の青帯にサポートされるかどうかっていうところに注目ですね。昨日強く下落してきましたので、このまま下抜けていく可能性もありますが、まずは現在地付近でサポートされるかどうか。サポートされれば再び昨日の高値を目指して上昇していくとは思いますが、全体的にはレンジなんですよね。大枠ではレンジですので、日足ではダブルトップになりそうな感じでもありますが、大きくはレンジですので、上がったり下がったりっていうのを方向感なくしてくる可能性があります。4時間足ストキャスティクスは安値圏に差し掛かってますので、本日はやはり上昇しやすい、そういうポイントには来ておりますが、マックディちょっと弱いので、上値は重そうですね。ですので、ここからもし GMMA の青帯で反発して上昇したとしても、昨日高値まで上昇していくというイメージではなく、基本的にはじりじりと弱い上昇の仕方をしそうな、そういう印象を受けますね。では1時間足です。現在は4時間足の GMMA にサポートされるかどうかっていうところ、ちょうどここの下に4時間足の GMMA が走ってます。ただし、昨日のこの大きな下落で、1時間足の GMMA を下抜けてきたということは、4時間足と1時間足の GMMA で挟まれる、ここでの動きになってくると考えられます。4時間足で上値が重くなりますねっていう話をしていたと思いますが、それがちょうどこんな感じですね。上昇したとしても1時間足の GMMA で上値を抑えられてくると思いますので、4時間足の GMMA でサポート、1時間足の GMMA でレジスタンスみたいなそんな動きをしてくる可能性がありますので、本日はその間でのレンジと考えておいてもいいかもしれませんね。そして抜けた方へついていく。4時間足の GMMA を下抜ければ大きく下落しますし、1時間足の GMMA を上抜ければ再び上昇トレンドに戻っていきますので、その辺の動きを見ておきたいですが、やっぱり今日はちょっと分かりにくい動きをしそうですので、しっかりと引きつけてトレードしていくことが大切。それから分かりにくい動きをしているときは、トレードは極力控えていく方がいいと思いますので、今トレードすべきタイミングなのかどうかっていうところも考えておくといいと思います。それでは本日は以上です。この動画が分かりやすいと思ったらいいねとチャンネル登録をお願いします。そして最後にお知らせです。ノートのメンバーシップ会員を募集中です。毎朝更新の相場分析に加え、週末には分かりやすいスキルアップ動画を投稿してます。FX で勝てるかどうかは知識量の違いが決め手です。週末動画でどんどんその知識を蓄えていってください。FX を基礎から学びたい、知識レベルを上げたい、そんな方のお悩みを解決します。また、ノートでは有料マガジンを含め、複数の視聴プランをご用意してます。ノート限定の掲示板機能では、リアルタイムな相場のコメントも投稿してます。ノートメンバーシップは初月無料ですので、ご入会を検討されるなら月始めがお得です。また、限定動画だけをご希望なら、YouTube メンバーシップでもご視聴いただけます。詳細は概要欄をご覧ください。それでは本日も最後までご視聴ありがとうございました。たかしでした。バイバイ。